と。はい、お見せしましょう、ね、いつもと同じですが、新宿の山を、皆さん、ガビチョウが鳴いてます。わかりますか？あれ、ガビチョウだと思いますね。名前はガビってあまりいい名前じゃないですが、さえずりは非常にいいですね。また、黄色い花も咲いてますね。ちょっと何の花かわかりません。YouTube がうまくいかない。やはり YouTube がうまくいかないですね。すいません、ガデムさん、ユウさん、アヤポンさん、リエさん、納豆さん、モリリンさん、マルちゃん、リュウビさん、おはようございます。リエさん、鳥のさえずりかわいいですね。はい、ガビチョウはですね、こうさえずりが長いんですね。こう短くなくて長くさえずります。すごくいいと思いますね。長いでしょ。トランプさんが今、日本に来ていて、で昨日はゴルフと相撲をしたそうですが、今日はですね、天皇とお会いするかもしれません。ぜひ靖国神社に行かないでほしいと思いますね。そういうサタンの誘惑があります。サタンの誘惑があります。靖国参拝行かないでほしいと思いますが、やっぱり YouTube ダメですね。よいしょ。画面固まってます。ああ、電波が安定してないです。そうですか、ごめんなさい。LINE LIVE もちょっとダメのようですね。ジャングルジムはですね、ちょっと難しいと思いますね。以前登ったことがあるんですけど、今携帯をたくさん持ってるので重くて無理だと思います。まあ、ジャングルジムもありますけど、ちょっと登るのは無理なので、中に入るぐらいですね。中に入って、皆さんがジャングルジムに、あ、いた、背中打ちますね。背中打って危ない。ちょっと危ないですね。背中を打ちます。はい、サブレさん、おはようございます。ガビチョウ鳴いてます。それではですね、メッセージいきましょう。メッセージは全特会ということですね。全特会、トランプ大統領じゃないんですが、トランプのゲームにですね、51っていうのがありますね。皆さん知らないと思うんですが、
トランプを配って、そのトランプをこう、取り替えてですね、51にするという、つまりジャック、クイーン、キング、エースと10かな、で51になるんですが、その、51を作った人が勝つわけですけど、その時全特会というそういうことがあるんですね。カードを全部変えてしまうという、私トランプは良くないと思いますがね、まあそのカードを全部変えてしまうということなんですけど、私たちは私たちの心を全特会しなければなりません。ローマ12の1にですね、ローマ12の1に心の一心を図りなさい、何が神様に喜ばれ、何が正しいか、この世と調子を合わせてはいけません、心の一心を図りなさいとあります。それは心を全特化しなさい、あ、ゆうすけさん久しぶりです。感謝します。心をもう本当に、心の一新、英語で言うとリニューアル、リニューアルって聞いたことありますよね。なんか新しくすること、リフォームみたいなね。私たちはイエス・キリストに会って聖霊を受けて、聖霊様を受けて心の一新を図ります。それは心の全特会です。部屋のゴミは見えるでしょう。部屋がどんなに汚れてるかは目に見えます。しかし皆さん、実は私たちの心も自分の部屋のようにいろんな汚れがたくさんあるわけです。いろんなもう良くないもの、ね、古いもの、間違ってるもの、腐ってるもの、私たちの心にですね、いろんな悪いものがあります。欲があって、そして間違った考えがあって、そして汚れたことがあって、私たちの心は、汚れていると考えましょう。まあ、罪人というのはそういうことですね。その人が一体何を考えているか、その人が考えていること、それは神の目から見たら、まあ、汚れているわけです。私たちは自分の考えていることが初めはですね、汚れているということに気がつきません。自分の考えていることは普通じゃないか、みんなが考えているじゃないか、何がいけないんだ、自分の心を何を考えると勝手でしょうというふうに思います。しかし私たちはそのイエス様の基準、イエス様の教え、そういうものに照らし合わせると、私たちの心がいかに、まあゴミ屋敷と言ったらちょっと失礼ですけど、私たちの心がゴミ屋敷なんだということに気づきます。その時私たちはちょっと掃除したぐらいではダメですね。もう大掃除をしなければいけません。心の大掃除。その心の大掃除っていうのは自分ではできません。よく業者に頼んでね、業者に頼んで、まあ、掃除するようなビジネスが、現れたと思いますが、それと同じように私たちは、小襟さん、おはようございます。ゆうびさん、牧師の部屋に腐ったものあるの？捨てないまあ部屋にはもうないですけど、心の中にですね、心の中にいろんな腐ったものがあるでしょう。それを私たちの心をきれいにするのは人間にはできないんですね。人間にはできません。ローズさん、奈良県民、そうですか。おはようございます。私たちの心はイエス様によって初めて、変えられます。掃除してもらいます。おはようございます。
全然大丈夫ですよ、どうぞ。私たちの心は本当に、その信仰を持つ前は自分の心が汚れているということが分からなかったんですね。むしろ自分はいい人、きれいな心、いい心と思っている人がたくさんいると思います。しかしそれは、自分の見方からするとそうかもしれません。しかしイエス様の目から見たら、いかに汚れているか、その違いが見えてくるんですね。でその時私たちはイエス様に向かって言います。私たちの心を清めてください。私たちの心を、私たちの心を清くしてください。私たちをあなたのように清くしてください。そのように、私たちは、言うようになります。また言うべきだと思います。そして私たちの心を大掃除しなければなりません。私たちの心、聖霊様が来てくださって、そこからですね、だんだん清くなります。古いものは過ぎ去った、全てが見よ、全てが新しくなった、古いものは過ぎ去った、全てが新しくなった。イエス様が再臨するときに、イエス様が、再臨するとこの古い世界が過ぎ去って、この古い世界が過ぎ去って、全てが新しくなります。全てが新しくなります。古いものは過ぎ去ります。この世は過ぎ去ります。天地は滅びます。天地は滅びます。しかし神のものは残るのです。神のものは残り、罪によって汚されたものはみんななくなります。ですから私たちは、私たちの心をまずイエス様に明け渡し、心の一心を図りましょう。この世と調子を合わせてはいけないというのは、この世の考え方、この世の在り方が、汚れている、滅びるもの、滅びるような在り方、滅びるような在り方なんです。その滅びるような在り方が、滅びるような在り方が、私たちは、脱ぎ捨てて、聖書にあるんですけど、古い服を、ね、こう例えば私たちがホームレスだとします、ね、ホームレスで、私たちはこの匂いのする、ね、もう古い服を脱ぎ捨てて、そして、シャワーを浴びます。お風呂に入ります。で、きれいな、体にして、そしてイエス様を着ます。そのイエス様を着るというのは、聖霊様を着るということと言えるでしょう。私たちは、洗礼を受けるというのはそういう意味もあります。洗礼というのは水の中にドボーンと入ります。それはその自分の古い自分を脱ぎ捨てて、そして、水の中で体を洗って、そして聖霊を受けます。私たちはもう今暑いですからね、昨日ちょっと暑いですから、皆さん汗かいてシャワー浴びた方もいると思うんですが、シャワー浴びるとき服を脱いで、シャワーを浴びて、そして、新しいものを着ます。それと同じように信仰もですね、罪を悔い改めるというのは、罪の服を脱ぐということですね。罪の服を脱いで、そして聖霊を受けます。聖霊を受けると体が清くなります。私たちは清められなければなりません。シャワーを浴びるように私たちの罪を洗い流し、そして聖霊様を着ます。聖霊様は、あ、どうも、ワンちゃん映してもいいですか？
どうも。私たちは、心の全特会、心を、全特会しなければなりません。そして私たちの、生き方も全特会しなければなりません。以前のような、罪を臓器として、罪を土台として生きる、生き方を全て捨てて、欲を捨てて、今度はイエス様の教え、イエス様の教えを土台として、イエス様の言葉を土台として、新しい自分に取り替えなければなりません。ぜひ皆さん、私たちの全てを全特会する必要があります。イエスキリストを信じるというのはそういうことです。イエスキリストを信じるというのは全特会するということです。で、私たちの体、この体も全特会になります。それは今はまだちょっと古い体を使ってますが、私たちが軽挙されるとき、軽挙というのはこの地上からこの、空中に上げられることなんですけど、そういう軽挙されるときに私たちは全特会になります。変身って流行りましたよね。私たちがここ空中に上がるときに変身するんですね。キラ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 と音がするわけするかどうかは分かりませんが、キラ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 って変身します。そしてこの肉体ではなくその天国の体、30歳ぐらいの、今68ですけど、30歳ぐらいの、もうピカピカの体に、変身します。全特会ですね。私たちの体も全特会します。それが救いです。それが救いです。桃花さん、以前は毎日ネガティブな心でした。イエス様を信仰し、とてもポジティブになれました。強くなれました。桃花さん、それが全特会ですね。それが全特会です。つまり、ネガティブな心からポジティブな心になる。ネガティブな心からポジティブな心になる。それが全特会ですね。しかし、体の全特会は軽挙の時です。または死んでから蘇る時に体の全特会がありますが、私たちの心はイエス・キリストを信じて聖霊を受ける時、私たちの心が全特会になります。そしてまたイエス様の再臨の時に、この世界が全特会になります。古いものは全部焼き尽くされ、罪の汚れは全部焼き尽くされ、イエス・キリストにある、その神の国だけが、作られます。新しい天地を、が作られます。古いものは過ぎ去ります。この世界は全特会になります。この世界は全特会になり、私たちも全特会になります。もしイエス・キリストを信じなければ、私たちの心は古いまま、私たちの心は、汚れたまま、この地とともに滅びます。それでは証タイム行きましょう。証タイム。イエス様を信じて、心が新しくなった。イエス様を信じて、心の汚れがなくなってきた。汚れたことを考えなくなってきた。この椅子から花が出てます。椅子から花が出てるということは、まあ、この椅子はあまり使われてないということなんでしょうか。イエス様を信じて、心の汚れが、
なくなってきた。新しい心になった。ネガティブな心からポジティブな心になった、モーコさんのように。ネガティブな心からポジティブな心になった。明石スタート。病気が治りました。サブレさん、実は昨日も教会に行けず、シットさんから心配の LINE が来ました。そうですか。キノコが生えてる。そうですね、ちょっと古いベンチからはキノコが生えるかもしれませんね。花さん、おはようございます。花さん、おはようございます。 LINE ライブは今日もちょっと調子悪いでしょうか。ゆうさん、人が喜んでくれることをいつも思うようになりました。人が喜んでくれることをいつも思うようになりました。それはとてもいいことです。ローマ12の2章では、あ、2節では、12章2節では、神の喜ばれることを、何が神が喜ぶかということが書いてあります。結果的には私たちは神様を喜ばすということは、神様を喜ばすということは人を喜ばすということです。神様が喜ぶこと、神様を喜ばすならば人を喜ばすようになります。ですから、昨日のメッセージでもありましたけど、神を認めるならば人を認めるようになります。神を認めないならば人を認めなくなってきます。多くの人が人を認めないのは神を認めないからなんですね。イエス様を認めないと人に対して認めません。人を拒絶してしまいます。ですからぜひ皆さん、私たちはイエスキリストを信じることによって、イエスキリストを信じることによって人を、認めるようになります。人に対してもオープンになります。イエス様に閉じると、心が閉じると、人に対しても心が閉じます。皆さんはイエス様を信じて、オープンな心、オープンマインド、心が広がり、皆さんは寛容になり、親切になり、誰に対しても優しくなってきたと思います。それはイエス様を信じたからです。イエス様に心を開いたからです。イエス様に心を開いて、イエス様を信じたために皆さんの心が、オープンになって、誰でも愛せるようになったんです。それは、心が全特化になったからですね。皆さんの心がきれいになったからです。皆さんがイエス様を心に歓迎したので、黙示録にですね、イエス様は心のドアをノックするとあります。イエス様が皆さんの心をノックするわけですね。皆さんはその心のドアを開けて、イエス様どうぞお入りください、イエス様どうぞお入りくださいとイエス様を歓迎します。そうするとイエス様が皆さんの心に入ってきます。ゴミ屋敷かもしれない。私たちの心はゴミ屋敷ですが、ちょっと、ね、ゴミ屋敷にイエス様来てもらうのはちょっと申し訳ないんですけど、それでもイエス様は来てくれます。ゴミ屋敷のような心にもイエス様は来てくれますが、なんとイエス様が私たちの心に入ると、イエス様が掃除してくれるんですね。申し訳ないんですけどイエス様が私たちの心を掃除してきれいにしてくれるんですね。快適に天国のような、天国のような部屋に来てくれるんです。わお、皆さんいいと思いませんか。私たちはですからイエス様を歓迎する必要があります。イエス様を心の中に入れなければ、永遠にゴミ屋敷ですね。永遠にゴミ屋敷、わお、皆さん、最悪ですよね。永遠にゴミ屋敷、
それはちょっと困ります。イエス様を歓迎すると途端に心がきれいになって天国屋敷になります。蒙古さん、イエス様を信じ隣人を愛せるようになりました。優しくなりました。アメン、アメン。それは蒙古さんがイエス様を信じて心に招いたので、イエス様を心に招いたので、優しくなったんです。ゆうすけさん、対立より信仰においても一致を心がけたい。もこさん、イエス様を歓迎します。イエス様を歓迎します。聖霊様を歓迎します。聖霊様を歓迎します。私たちは、イエス様を歓迎し聖霊様を歓迎し、私たちの心は本当はまあ、きれいにして歓迎する方がまあいいわけですけど、私たちは、お客を招くときですね、お客を招くときに、まあ、掃除をするわけです。掃除して、まあ、お客さんを呼ぶわけです。だけどもイエス様の場合は私たちは自分で掃除できないので、申し訳ないけどイエス様を歓迎すると、イエス様が、きれいにしてくれる、お客さんがきれいにして、なんか申し訳ないですよね。お客さんが掃除してくれるの申し訳ないんですけど、イエス様は優しい方です。私たちのお部屋ね、きれいにしてくれます。そういうわけで皆さん、私たちの心をきれいにされたんですから、一旦きれいになったんだったらば、皆さん私たちは、清さを保つ必要があるのではないでしょうか。せっかくきれいにしてもらったのに、せっかくきれいにしてもらったのにまた汚してしまってはいけません。イエス様を締め出すとまた私たちの心は汚れてきます。いつもイエス様と共にいるなら、いつもイエス様と共にいるならば、私たちの心は清く保たれるでしょう。しかしまた、イエス様抜きの人生、イエス様の抜きの人生、イエス様のいない人生が始まると、私たちの心は途端にまた、汚れてしまいます。ですからぜひ皆さん、イエス様の抜きの人生を歩まないでください。せっかくきれいになっても、せっかくきれいになってもまた汚れてしまいます。ぜひ皆さん、むしろ帰ってイエス様と共にいて、イエス様の指示に従って、イエス様によってさらに、部屋をきれいにするように、さらに私たちの心の小さなゴミを取ってもらって、大きなゴミは、最初はすぐイエス様を取ってくれるかもしれません。その小さな大きなゴミを取ってくれた後、今度は小さなゴミをイエス様が取ってくれます。ですからぜひ皆さん、ますます、小さなゴミをきれいにしましょう。皆さんがこの放送に来て、皆さんがこの放送に来て御言葉を聞いてるならば、イエス様の話を聞いてるならば、皆さんの心の中の小さなゴミがだんだんなくなってくると思いますよ。ぜひ皆さん、また大きなゴミを作らないでください。罪を犯すというのは大きなゴミをまた作ってしまうようなものでしょう。皆さんがこの世から離れて、心も体も清く、心も体も清く、体を清くっていうのは不倫行をしないということですが、心も体も清く保つこと、心も体も清く保つこと、それが大事なんですね。はい、それではですね、
マーゴさん、私たち自身が全特化はできません。イエス様が全特化してくれるんですね。ユースケさん、ボーンアゲンして、キリスト聖霊の臨在があるものはもうすでに義人です。イエス様を持っている人が義人です。イエス様を持っていない人が罪人です。イエス様を持っている人が義人です。外ですか？外、涼しい、とても涼しいです。涼しいです。イエス様を持っている人が義人です。イエス様を持っていない人が、罪人です。私たちは以前はイエス様を持っていませんでした。以前は私たちは罪人でした。しかし今私たちは義人になりました。イエス様と共にいるから。サブレさん、母が天理教偶像崇拝から救われますように。アメン。サブレさん、熱心に祈ってください。信じて信じて、ね、祈りが叶えられたと思って祈ってください。アーメンとはどういう意味なんですか？アーメンというのはですね、まあいろんな、ニュアンスがあります。イエス様がアーメンの方、イエス様はポジティブな方、そしてイエス様を受け入れる、それがアーメンです。イエス様の言葉を受け入れる、これもアーメンです。ですから私たちはアーメンと言うべきです。イエス様を受け入れる、イエス様の教えを受け入れる、それがアーメンです。この放送でイエス様の御言葉を聞き、イエス様と共にいると信じます。モーカさん、アメン。ユースケさん、我らはすでに勝利者です。ハレルヤ。イエス様おっしゃいました。私にとどまりなさい、私の言葉にとどまりなさい、私にとどまりなさい、私の言葉にとどまりなさい。私たちは、私たちはイエス様にとどまることが大事です。大事なのは、一度信じてもまた離れてしまう人がたくさんいます。せっかくイエス様を信じて、イエス様によって清められたのに、また誘惑されて、またこの世に戻り、また未信者のようになり、また欲で生きるようになってしまいます。それは残念です。皆さんはぜひイエス様にとどまってください。イエス様から離れてはいけません。イエス様にとどまるというのは信仰で歩むということです。イエス様にとどまるということは、イエス様の教えに従って生きるということです。また私の言葉にとどまりなさい。イエス様はおっしゃいました。私の言葉にとどまりなさい。イエス様の教えを土台として生きるということです。全特会というのは、イエス様の教えによって全部を考える、イエス様の教えによって全部言動を全部ですね、今までは欲を土台として自分の欲で言動を決めてました。自分の欲で全ての考えを持ってました。それを全部一新して、刷新をして、全部ですね、イエス様の教えを土台として言動を変えちゃうんです。全ての動機、全ての考え方、それをイエス様の教えを土台として、全く新しくするんです。それが全特会ですね。全特会、ぜひ皆さん、皆さんの心を全特会しましょう。モーカさん、イエス様から離れません。イエス様に従います。アメン、アメン、アメン。フィルターに埃がこびりつくのなんとかなりませんか？それはあれですか、エアコンのフィルターですか？エアコンのフィルターでしょうか。私たちの心のフィルターを掃除しましょう。私たちはいろんな、ほこりで心のフィルターが汚れています。イエス様を信じて、
心のふりたをきれいにして、これからは、そのゴミをもっと、効率よく、掃除機効率よく、埃が心の中に入らないように、汚れが心の中に入らないように、イエス様に、そのふりたをきれいにしてもらいましょう。多くの人はフィルターが、うまくいかなくて、悪いものが心に入ってきます。ネガティブが心に入ってきます。罪を犯すとそこが入り口になって、いろんな汚れが入ってきてしまいます。ですから皆さんが清く正しく生きるならば、まず汚れが入ってきません。そのフィルターをしっかりフィルターをつけて、この世の汚れから自分を守る必要があります。イエス様には心のドアを開くべきですが、サタンやこの世の悪いものに対しては鍵を閉めましょう。多くの人はサタンに 心のドアを開いて、イエス様に心のドアに鍵をかけています。多くの人は逆にならなきゃいけません。サタンに心のドアに鍵をして、イエス様に心のドアを開きましょう。それが、救いです。それが救いです。皆さんが救われてほしいのです。時間来てしまいました。今日の放送を聞いて、私の心はゴミ屋敷だ、私の心はゴミ屋敷だ、きれいにしてほしい。自分の力では日もさっちもきれいにできない。自分の力では自分の部屋を掃除できない。自分の心を掃除できない。イエス様に掃除してもらいたい。イエス様に心の掃除をしてもらいたい。イエス様に、もうサタンにドアを閉めて、サタンに開いてたドアを閉めて、鍵を閉めて、イエス様に対して、心を開いて、イエス様を歓迎しよう。イエス様を歓迎して、私の心をきれいにしてもらいたい。きれいな心にしてもらいたい。そう思う方はアメン。アメン。そう思う方はアメン。中太さん、死んではいけません。中太さん、亡くなった奥さんが悲しみます。奥さんのためにも死んではいけません。アメン。アメン。アメン。離婚された、そうですか。じゃあジュータさん、奥さんを許して、奥さんを許してね、復縁するように祈り始めてください。イエス様を信じて、奥さんと復縁できるように祈ってみてください。イエス様が復縁させてくれるかもしれません。天のお父様、感謝します。天のお父様、私たちの心はさまざまなことで汚れています。罪で汚れ、この世から汚れ、サタンにドアを開いたために心が汚れて、ゲームとかアニメとか映画とかいろんなことで私たちの心は汚れました。その汚れによって苦しんでいます。多くの人は心の汚れによって苦しんでいます。どうぞ私たちの心を清めてください。あなたを歓迎します。あなたを心に受け入れます。イエス様、あなたを救い主として、自分の神として、自分の主として、受け入れます。私たちをここに来てください。私たちの心の王座に座ってください。あなたを大歓迎します。イエス様、あなたを大歓迎します。どうぞ私たちの心に来て、私たちの心を清くしてください。そして永遠に一緒にいてください。永遠に私たちと共に一緒にいてください。イエス様、お願いします。今アーメンと言った人たちの心の中に来てください。清めてください。変えてください。心の全特会をしてください。心が全く変えられますように、全く全特会できますように、私たちの人生が全特会になりますように、全特会になりますように、イエス様お願いします。
素晴らしいことが起きると信じます。これから素晴らしいことが起きると信じます。イエス様の御名によってお祈りします。アーメン、アーメン、アーメン、アーメン。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。トランプ大統領ね、今日ぜひ、祈ってあげてください。彼が、靖国参拝しないように、また天皇との会見で、天皇にもいい影響があるように、このトランプ大統領の訪問が、日本を変えるように祈りましょう。日本のリバイバルのきっかけになるように祈りましょう。とても大事な、チャンスだと思います。皆さんの祈りが叶えられます。ぜひ皆さん祈りましょう、ね。トランプ大統領、トランプ大統領が、ね、悪い影響を受けないように悪い影響を受けないように、祈りましょう。それじゃあ、また夜7時に、7時はですね、ある方がイエス様と夢で会って、私に対して言及しているところがありました。その話ができるかもしれません。ちょっと約束できませんが、その夢の中、ある方の夢の中の私に対する言及の証をできるかもしれません。それじゃあまた夜7時にお会いしましょう。シャローン、シャローン、シャローン、シャローン。